即席カーテンズジャス久々や。いやお前だけやから久しぶりにこれぐらい結構出しとったら結構ってことじゃないけど今日はこれね、コカインね、コカインを使ってどうなるか。これを紙の上に乗せて手に持ってくしゃみをしても粉を絶対に落とさないっていう自信があるんで、それをちょっとみんなに見せようと思ってやりどうます。いうこともう完全にハクションまでしたらそれとも口で止めるってこくしゃみしてともう全部出し切るけど、ハクションでファッ絶対撒き散らさない。絶対全部部屋を絶対に綺麗なまま終わらす。絶対汚すでな、お前じゃあやっていきましょう。まずじゃあ小より作るか。これ見てくだこれ小よりっていうの俺初めて知ったんやけど嘘。鼻ほじほじするやつとかくしゃみ出す系のやじゃあ出そうなったら手あげようか。で行こう。つ小より名刺めっちゃ奥まで行く気やんお前。ここら辺まで行くよ多分。これだからアホか。脳の取れたネジを一回直してこようこいつそれは絶対した方がいいわ。よースタート俺こういうのでくしゃみ出るかな電気がする。めっちゃ奥まで行く。出ない。あいやこんなん無理めっちゃ出るやあー絶対無理これ透明でねん。くしゃみ出ない絶対飛ばさねえから次は見とけよ出そう出そうなのに出ない俺も出てほしいんやけどそろそろあ飛ばんやん俺来たねお前見てこのよだれやば